先日のこんにちは。私はモンゴル中小企業庁に所属しています JICA ボランティアのボン水木と申します。私からは、この前の3月に参加しましたフーデックスジャパン2024の概要について、そして今後出展を目指す方にどのような意識を持って参加してもらいたいかについてお話ししたいと思います。まずはフーデックスジャパンについて簡単にご説明をします。フーデックスジャパンはアジア最大級の国際食品飲料展示会です。毎年3月に日本の東京にある東京ビッグサイトという国際展示場で開催されています。今年は2024年3月5日から8日までの4日間の開催となりました。2024年は、4日間合計で7万6000人ほどが来場しています。1日にするとおよそ1万9000人の参加です。また70カ国からの参加があり、参加企業数は2300企業を超えています。このようにフーデックスジャパンは食品・飲料に関するかなり大規模な展示会です。今回はモンゴルブースという形でモンゴル企業が何社か集まり共に出展をしました。出展企業は4社で、出展製品のカテゴリーはこちらに記載のある5製品となっています。後ほど一部の企業からは今回の参加について報告があります。ここからは展示会開催中の写真とともに会場の様子をお伝えします。まずは私たちモンゴルパビリオンについてです。モンゴルパビリオンはモンゴル側関係者の意見を参考に日本の装飾会社にお願いをし作成をしました。モンゴルパビリオンの立地が良かったということもあり、展示会期間中は多くの来場者がモンゴルパビリオンの元へ訪れてくれました。私たちは来場者に向けて声をかけ合ったり、試食を用いて関心を引いたりし、来場者の方へモンゴル製品や出展企業についての説明を行いました。来場者への説明には日本語が喋れる必要があります。そこで通訳に入っていただき、日本語または英語で製品の説明などを行いました。来場者からはモンゴル産の松の実や菜種油などモンゴルで生産されることを初めて知ったという声も多くあり、モンゴル製品を多くの方に知ってもらう非常に良い機会となりました。一方で小売店や飲食関係の来場者からは、出店した多くのモンゴル企業が出店時点で輸出代理店と契約ができていないということもあり、モンゴル企業と取引することが今の時点では難しいというような声が多く上がっていました。日本の優良な企業がモンゴルのパビリオンに足を運んでくれたにもかかわらず、輸出代理店との取引がないという状態からビジネスにつながるチャンスを逃してしまうのは非常に残念なことです。来年出展を希望する企業の方は、展示会出展時までにもし可能であれば日本やその他進出したい海外向けの対応ができる輸出代理店などの企業を見つけ、コンタクトを取り、契約関係を結んで、置くことができるならばビジネスもスムーズにできるかと思います。次に他の国のパビリオンやブースの様子をお伝えします。モンゴルパビリオンの周辺には
多くの欧州の国々のパビリオンが位置していました。欧州の国々のパビリオンはデザインがシンプルなものが多く、広く空間を使用していました。出店数の差は、大きな国、小国によって差はありますが、パビリオンでデザインは統一されておりました。試食のデモンストレーションなどを行っている国もあり、時間を指定し、シェフがその食材を使った料理を来場者へ振る舞っていました。食材や飲料のみを提供しても、どのように使用すればよいかわからない来場者は多くいます。そこで、そのような食材をどのように使うことができるのか、試食のデモンストレーションを通して説明しているのは非常に良い取り組みだと思いました。この写真にはありませんが、日本、韓国、東南アジア、南米のパビリオンやブースには非常に活気があり、積極的に来場者へ声かけを行っている出店者も数多くありました。日本の展示会では、来場者を迎えるときに、常に立って来場者を迎え、積極的に声をかけるのが基本です。対象とする地域でどのようなビジネススタイルが好まれているのか、どのような対応が、来場者にとって、効果的なのかを事前にしっかりと調べ、入念に準備することが展示会出展には大切です。ここでは今回フーデックス出展までにどのような準備をしたのかお伝えします。こちらは昨年の例です。なので必ずしもこのスライドに記載している、形が良いというわけではありませんし、もう少し早めに準備をしたと思う方が良かったと思うこともたくさんあります。そこをご理解の上、お聞きいただければと思います。フーデックス2024では、2023年の9月が申し込みの締め切りでした。そこで、我々は9月までに出展企業を決定し、申し込みを行いました。出展料の支払いは1ヶ月後の10月でした。申し込みについてですが、昨年の申し込みは、締め切り直前の9月という形にはなってしまったのですが、締め切りよりも早く余裕を持って申し込むことで、出展料が、確認が必要ですが、出店料が安くなる可能性もありますので、早め早めに対応していくことが、よりいい結果を生むと思います。フーデックス事務局への申し込みを行い、参加が決定すると、参加者には、参加者用の専用ホームページが提供されます。そこに必要情報を入力することで、その情報がフーデックス専用のサイトからそこを検索した、日本やその他の国の企業の方に見てもらうことができるようになります。この必要情報の入力は少し手間がかかるのですが、事前に出展予定の来場者の方に企業を知ってもらうきっかけになりますので、こうしたようなしっかりと期限までに情報をフーデックス事務局に提供することも大切になります。10月にはモンゴル日本センターで開催されるトレーニングに参加してもらいます。こちらはフーデックス出展企業の参加は必須となります。ここで展示会出展などを含んだビジネスをする上での必要な準備について、日本人講師の方から学んでもらいます。10月から12月にかけては、輸出に必要な書類を物流会社に提出する必要があります。また同様にフーデックス事務局にも食品関係など提出資料が必要となります。
こうした提出物はこの他にもいくつかありまして、これらは期限厳守です。2024年の年初には、ビザの取得や輸出関係での追加の書類提出があります。2月にはモンゴルでサガンサルがありますので、1月中には、準備をし終えることが必要かと思います。昨年、前回ですね、出展した3月の展示会では、少し輸出関連で、準備が直前になってしまったものもありました。日本は期限や正確性などにとても厳しい国です。少し遅れても間違っても大丈夫だろうという油断によって展示会出展がうまくいかなくなりますので、細心の注意が必要です。こちら最後のページとなります。今回フーデックスで参加して良かった点、今後の課題についてまとめてお伝えします。まず良かった点です。企業によって、数にばらつきはありますが、日本やその他の国の企業100社から400社と名刺交換ができたと伺っています。こちらは、業種は輸出代理店、製造業、小売業、飲食業と様々です。また、実際に日本に足を運び、リアルな日本の市場やビジネス文化を知れたことも一つの成果だと思います。一方で、もし、来年以降フーデックスに参加したい企業がありましたら、気をつけていただきたいことについてもお話ししたいと思います。まずはマーケティング面です。出展するにあたり、日本の市場に対する事前調査や、どのように日本に対して自身の商品を売り出していくのか、そうした戦略を練っていくことが非常に大切です。日本人は今何を求めているのかを理解し、それに合わせた商品作りや提供方法を考えることが必要となります。今、ある商品をそのまま輸出しても、日本は日本製品だけでなく膨大な海外製品であふれている国です。そのため、せっかく商品を輸出しても日本市場で埋もれてしまいます。まずは進出したい市場をネットや書籍、知見ある方からの助言、またはセミナー参加などをしてしっかりと勉強し、事前に戦略を立てて準備し、展示会に参加することが非常に大切です。準備は今からでもできます。早い方がいいです。日本の知見のある我々や、モンゴル日本センターなどもサポートできるようなセミナーをしておりますので、フーデックスに参加に関心のある方は、この会の後でも良いので、ぜひお声掛けください。次に輸出面での課題についてです。日本はとても細かくルールに厳しい国です。必要書類を正確に漏れなく作成し、期限内に提出する必要があります。特に日本の輸入通関、検疫の情報は、聞き逃さず守ることが必須です。これは輸入だけにかかわらず、展示会に関することや、今後のビジネスに関することでも、期限を守り、そういうふうに癖をつけてビジネス対応をすることが必要になります。もう少しだけ、重要なことをお伝えさせてください。展示会では、商品の販売価格、輸送ルート、輸出型、安定供給が可能かといったことを来場者より多く質問されました。そこが答えられないと、せっかく商品に興味を持ってくれた来場者も、ビジネスを始めることが難しいと感じてしまいます。
展示会に参加する前にそうした情報をあなたの企業の中でしっかりとまとめ、明確に答えられるような状態にしておいてください。そして最後です。展示会後の行動が非常に大切です。特に日本の企業は相手を深く知り、日本の企業内で検討した上でビジネスを進めるような企業も多いです。面倒なやり取りが必要かもしれませんし、非常に時間がかかるかもしれませんが、粘り強く丁寧に対応することがビジネスにつながる一歩となります。もし来年展示会に参加する場合は、展示会中にお話しした企業の情報をしっかりとメモに取り、モンゴルに戻った後はすぐにもらった名刺の企業宛てにこちらからメールをしましょう。ここまでしないと展示会に行っただけで終わってしまいます。以上が私からのフーデックスジャパンの参加報告と、今後出展を目指す方にどのような意識を持って参加してもらいたいかというお話を終わります。今日お話しした内容は一部の内容ですし、実際に経験しないと出展準備やその先のビジネスにつなげる大変さはわからないと思います。来年2025年のフーデックスにもし参加希望の方は何かしらのアドバイスやサポートはできると思いますので、ぜひ直接お声掛けいただければと思います。ありがとうございました。